基本的にはこの1時間足の下落トレンドの流れに乗っておく。そして下落してきた場合は 182.6 付近までをイメージしておく。それから GMMA の上に乗せてきた場合はそこからの上昇に転換したと考えるのがいいですね。ではこの考えの根拠を見ていきましょう。おはようございます。たかしです。本日は8月25日金曜日、ただいま9時32分。それではポンド円のトレードポイントを見ていきましょう。最初にお知らせです。現在ポストプライムのプライム投稿の3ヶ月間 75% オフキャンペーンというのを実施しております。本日から9月9日までの期間限定になりますので、ぜひこの機会をご利用ください。75% オフでご購読いただける機会は後にも先にもここしかないかもしれません。それでは日足から見ていきましょう。ポンド円日足昨日で3日間連続の陰線にはなっておりますね。ここのところ一旦最高値をつけて、そこから3日連続の陰線になってきております。ただ現在はこの緑のボックスの上に抜けてきて、そこでの調整の下落中と考えております。今 GMMA の青帯付近まで下落してきておりますので、そろそろ反発してきてもおかしくないのかなというところですね。ただしこの日足に引いたトレンドラインですね、このラインまでは結構距離があるんです、ここ。ですので、もしかすると緑のボックス加減ぐらいまでの下落の可能性もあるんですが、まずは今、日足のストキャスティクスもう少し下落余地がありますので、本日上昇する可能性もありますが、まだもうちょっとストキャスティクスが下落する余地があるのでしたら、チャート自体も上値が重くなってくると思いますので、反発の上昇するんだけれども、底固めをするような期間に今日はなるのかなと思いますので、その辺確認しておくのがいいと思います。チャンネル登録してね。では4時間足です。4時間足では下落トレンドの初動とも考えられます。現在は直近の高値の押し安値を下抜けてきてますので、基本的には下落しやすい地合いではありますね。この下落がどこまで続くのかというところですね。先ほど日足の緑のボックス加減というとかなり下落することになるんですが、まずは今緑のボックスの上限付近にありますので、この辺りでの反発を見ておきたい。ただしもう一段深く下落する可能性があるので、この辺ですね、182.6 付近、この赤のゾーンが描いてありますが、この辺りまでの下落は視野に入れておいた方がいいと思います。今4時間足では GMMA の下に潜り込んできてまして、そして昨日ですね、この上昇っていうのが GMMA の青帯で蓋をされた形にはなってきております。ですので基本的にはこういう下落をイメージしたいので、まだもう一段下落する可能性がありますね。それから GMMA で一旦上値を抑えられたということは、次上昇してきても、その GMMA で再び上値を抑えられて下落していくということも考えられますので、基本的には戻り売りを見ておくのがいいと思います。ただ昨日連続陰線で下落してきてますので、本日は一旦の調整の上昇を待って、そこからの次の下落の流れを見ておきたいです。では1時間足です。1時間足では綺麗に下落トレンドを描いているのがわかりますよね。高値を切り下げ、安値を更新してきております。昨日一旦この最終で反発してきておりますので、このまま直近の高値を超えていけば上昇トレンドに入っていきます。その場合は緑の矢印のイメージですね。で、まずは上昇をイメージするのであれば、この GMMA の青帯の上に乗せてからが安全です。そして下落のイメージです。基本的には下落トレンド中、4時間足も下落、そして1時間足も GMMA が下向きで下落トレンド中ですので、基本は GMMA 付近に昨日もそうですが、ぶつかったところからの下落、本日も GMMA にぶつかったところからの下落っていうのを想定しておきたい。それが黄色の矢印です。そして下落のターゲットは先ほど言いました 182.6 付近、この赤のゾーン付近ですね。そのあたりまでの下落を想定しておきたいです。ただ本日金曜日ですので、分かりにくい動きをする可能性も高いですので、無理なトレードは避けていきたいと思います。基本的にはしっかり戻してくる、引きつけるですね。例えば直近の高値まで引きつけるとか、ここで3損ができるかもしれませんので、この昨日の始まったところですね、184.3 付近、このあたりまで上昇してくれば、この3損の右肩からの下落なんかもイメージできますので、ちょうどそれ GMMA の青帯にぶつかる付近でもありますし、その辺を見ておきたいですね。今は上昇傾向ですので、この上昇の流れを一旦待って次の下落の流れに乗っておく、黄色の矢印のイメージで、182.6 ぐらいまでというところを見ておくといいかもしれませんが、もしかすると今夜まではあまり明確な動きが出ないかもしれませんので、その辺は注意ですね。分かりにくいところでトレードしてしまうと、勝っても打っても負けるという相場にはなっておりますので、しっかりと引きつけるですね。自分がイメージしたところまで上昇してくるのを待って、そこからの下落を狙う。もしくは自分のイメージしたところを上抜けてからの上昇を狙う。そんなイメージでトレードしていくといいと思います。
それでは本日は以上です。この動画がわかりやすいと思ったらいいねとチャンネル登録をお願いします。そして最後にお知らせです。ポストプライムという SNS 限定で夕方にドル円の相場分析を無料でしてますが、プライム投稿という有料投稿もしております。こちらのプライム会員は日々の相場分析で環境認識を鍛え、週末限定動画でスキルアップをする至れり尽くせりの内容となっております。丁寧でわかりやすい解説には高い評価をいただいておりますので、気になる方はまずは2週間の無料期間からお試しください。無料期間の利用だけでも確実にレベルアップしていただける自信があります。また、プライム会員は少しハードルが高いという方は YouTube のメンバーシップをお試しください。こちらの動画も基礎力アップのためのものです。環境認識とトレードスキル向上にお役立てください。詳細は概要欄をご覧ください。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。たかしでした。バイバイ。インジケーターの使い方解説ブログを書きました。GMMA、ストキャスティクス、MACD の使い方について詳しく書いてます。まずは一度目を通してみてください。きっとスキルアップのお役に立てると思います。インジケーターは何気なく表示させるのではなく、理解して使いこなすことが大切です。また、インジケーターを使ったエントリー手法のテキスト販売を始めました。こちらは初心者から中級者向けですが、初心者の方向けの初級編もご用意しています。勝つための聖杯なんてありません。だからこそ地味にコツコツとスキルを積み上げていくものです。このテキストはそんな方のお力になれると信じています。せっかく FX を始めたのですから、明るい未来を夢見て頑張りましょう。